こんにちは、柴田です。先日プレゼント企画の動画を上げさせていただきまして、で昨日ですね、12月8日9時に締め切らせていただいたんですけれども、たくさんのコメントご応募いただきまして誠にありがとうございました。まあ650件ぐらいのコメントをいただけてたんでね、こんなにご応募いただけるとは思わず嬉しい限りでございます。で、まあ、そのプレゼントなんですけれども、こちらですね、フェルナンデスの JG65S と、こちらボスの ME50 ですね。まあ、どちらも現役でバリバリ使っていたものなんですけれども、まあ、最近使用頻度が減ってきてたんで、まあ、もし使ってくれる方がいたらお譲りしようかなというぐらいの感じだったんですけれども、まあ、たくさんご応募いただきましてね、本当ありがとうございました。で、今日はその抽選をやっていきたいと思います。僕がですね、手書きで紙に名前を書いて、それをチョキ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 切ってですね、こういった状態に今なっております。こういう状態ですね。まあ、早速ですね、エフェクターの方から抽選をしていきたいと思います。いきます。この方、グルメキングさんです。グルメキングさん、当選おめでとうございます。ぜひぜひライブとかでお使いください。ありがとうございました。続いてギターいきましょうか。まあ、最近使ってないエフェクターとか、まあ、ギターも含めですね、またぜひぜひですね、皆さんにお譲りしていきたいなと思っております。エフェクターなんて特にですね、結構こう買い替えているので、まあ、以前使ってたものとかはですね、またこういったプレゼント企画をやりたいと思います。ではでは、ギターいきます。結構やっぱね、緊張しますね。ギターは自分が使ってたギターをですね、お譲りするというところで、まあ、新たなオーナーさん、飼い主さんにですね、渡るわけですけれども、まあ、ぜひぜひですね、まあ、ライブとか弾いてみたとか、まあ、そういったところでね、ご使用いただけたら、またどっかでこう、YouTube 内とかでつながったりするかと思いますので、ぜひぜひ。では、いきます。緊張するね。はい。はい。こちらでいきましょう。です山田さん、です山田さん、ご当選おめでとうございます。いやいやいや、新しいオーナーさん、です山田さんになりましたよ。です山 JG65 と名付けましょうか。ぜひぜひですね、これでライブやったり弾いてみた動画あげてください。当選者の方にはこの後直接コメントさせていただきます。まあ、できればツイッターの DM とかで直接そのやり取りをしていけたらなと思います。まあ、残念ながら今回当選できなかった方々、大変申し訳ございませんでした。もっとね、僕が使っているエフェクターとかギターでよければですね、またこうやってお譲りするような企画をですね、立てて皆さんにご提供していきたいなと思っております。まあ、コメントもですね、非常に嬉しくて、まあ、自分の動画を見てギターが弾けるようになったとか、あとお子さんがですね、僕の動画を見て頑張って練習しているとかですね、私なんぞの動画がまあ、少しでもちょっとお役に立ててるっていうことをですね、こう気づかされるとですね、まあ、うちで眠っているあまり使用されていないギター君たちをですね、まあ、そういった方々にこう、使ってもらえるようにご提供していきたいなと思っております。これからも期待していただけたらなと
思いますので、引き続きご視聴よろしくお願いいたします。年の瀬でね、皆さん忙しいかと思いますが、体調にはくれぐれも気をつけて、今年ラスト1ヶ月頑張っていきましょう。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。